消防車ってやっぱりかっこいいよな。こんにちは、はじめまして。坂出市消防本部の福原と申します。よかったら本物の消防車を見に来ませんか？いいんですか？もちろんです。ヒーローにも私たちの仕事を知ってもらいたいので、ぜひお越しください。お待ちしています。ありがとうございます。ではこれから伺います。こんにちは、ヒーローソングシンガーです。今日はこれから消防署に行くことになったよ。消防署ってどんな車があって、みんなどんな仕事をしているんだろう。楽しみだな。みんなも気になるよね。それじゃあ行くよ、レッツゴー。到着。ここが坂出市消防本部だ。ヒーロー、こんにちは。こんにちは。今日はよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。早速なんですが、消防署ってどんなところで、皆さんはどんなお仕事をしているんですか？はい、消防署には火事を消しに行く消防隊、逃げ遅れた人を助ける救助隊、怪我をした人や病気になった人を病院へ運ぶ救急隊があります。私たちは朝から次の日の朝まで交代でいつでも出動できるように勤務しています。坂出市にはここ以外にも消防署ってあるんですか？はい、ここ消防本部以外にも救急車を配置している南部分署、コンビナート火災にも対応できる大型化学車等を配置している万の巣分署、迅速活動ができるポンプ車を配置している東部分検所があります。なるほど。いざという時のために訓練とかもしているんですか？はい、いろいろな災害が起きても素早く活動ができるように消火や救助、救急の訓練を行っています。そうなんですね。大切な命を守るために皆さん日頃から頑張っているんですね。僕もヒーローとして見習いたいと思います。そしていろんな車がありますね。そうなんです。せっかくなので1台ずつ紹介していきますね。こちらは救急車です。救急車は24時間365日1日も休むことなく、病気や怪我をした人を病院まで運んでいます。そして救急車の中には人を助けるために必要な道具がたくさん載っていて、救急救命士という資格を持った隊員が病院の先生と連絡を取りながら観察や処置を病院に着くまで行っています。こちらはタンク車です。主に火災が発生した際、一番近くまで接近して消火活動に当たる車です。特徴は水を1500リットル積載しています。一般的なお風呂の浴槽の約7から8杯分の水を積載しています。他にもホースや筒先など消火に必要な資機材をたくさん積載しています。こちらはポンプ車です。主に川や池、消火栓から水を取り、ポンプという機械を使って水を勢いよく放水することができる車です。火事の現場だけでなく、救急現場や交通事故現場でも活躍しています。こちらははしご車です。このはしご車は火事の時など高いところに逃げ遅れた人の救助や
高いところから放水したり満酒を行います。私たちの持つはしご車は約30メートルの高さまで伸び、ビルにすると10階ほどの高さまで届きますよ。こちらは救助工作車です。この車は主にレスキュー活動をするための資機材を多く積載しています。交通事故で車内に取り残されてしまった人を救出するために車を破壊することができる油圧器具、重量物を吊り上げることができるクレーン装置、暗闇での活動に必要な大型の照明装置等を搭載しています。配置されて20年になる車両で、私事ですが消防署に勤務して20年になり同い年ということで思い入れの強い車両です。いろんな車があって勉強になりました。ありがとうございます。ところで冬休み安全に過ごすために気をつけてもらいたいことはありますか？子どもたちに気をつけてもらいたいことは火傷です。火傷の原因で多いのが熱い食べ物や飲み物をこぼして火傷をする事故、炊飯器の蒸気に触れてしまい火傷をする事故、ストーブやアイロンなどに触れてしまい火傷をする事故などがあります。対策としては子どもの手の届かない位置に置く、近くで子どもは遊ばない、ストーブは近づけないように柵で囲み、子どもだけでの使用はしないようにしましょう。家の中に危険な箇所がないか確認してみてください。もし火傷をしてしまったときはすぐに水道水で火傷をした部分を10分から20分冷やすことが効果的です。水ぶくれは破らずそのまま冷やしてください。痛みが強い場合は病院に行きましょう。また火傷の範囲が広い場合や火事などで煙を吸った場合は迷わず119番通報し救急車を呼んでください。火傷は予防することが大切になります。年末年始もし体調が悪くなったり怪我をしたときはどこに連絡すればいいですか？日中であれば休日当番員に連絡してください。交代制なので休日当番員は事前に調べておきましょう。スマートフォンからでも簡単に検索できる医療ネットさぬきで調べてみてください。また夜間であれば救急電話相談#7899番、子どもであれば小児救急電話相談#8000番に連絡し相談してください。緊急を要する病気や怪我をしたときは迷わず119番通報し救急車を呼んでください。もし体調を崩したり調子がおかしいと感じた方は年末年始を迎える前に病院に行きましょう。手洗いうがいをしっかりして楽しい年末年始を迎えてください。今日はありがとうございました。消防署のこととてもよくわかりました。皆さんお仕事頑張ってください。ありがとうございます。ヒーローも頑張ってくださいね。はい、それでは失礼します。坂出市消防本部の皆さん、とってもかっこよかったな。僕も見習って毎日トレーニングしよっと。みんなも消防本部の方のお話にあったように、年末年始気をつけて元気に過ごしてね。ヒーローとの約束だよ。それではまた会おう。
けたくはない、ガンガン突き進んでやる、誰にも指しずされない一つの色を、絶対仲間がいるさ、絶対共に戦う十人十色。